おにゃー。いや、このオイランキューベイのさ、この追撃面白いよね。はい、どうもみさん、こんにちは、太陽の歌です。今日も銀魂歌舞伎町大活劇やっていきたいなと思います。でね、3月の14日、まあメンテナンス入ってたと思うんですけども、まあメンテナンス明けからね、また新しいイベント始まっております。それもですね、ホスト中編と、まあ、言ったところで、まあ今回は前編後編とかではなく中編があるってことは、まあ、その後に後編も待ってるのかなと思っております。で、中編の方で、まあ、新たにね、新しいオイランキューベイとホストオタエ、こちらが実装されてます。で、こちらに関してはガチャの方も実装されてはいるんですけども、まあ、イベントをクリアできれば、この二人がね、まあ、ゲットできると、まあ、言ったところで、結構ね、オイランのキューベイの方は、今使ってる方結構増えてましたね。うん。でですね、まあ、今回のね、催し物、とりあえずね、早速やってみたんですよ。これね。いやー、前回の、イベントの時は、最後のね、体力80まで、まあ、結構、いけてたんですよ。ただ、今回の体力80に関しては、いや、きついですね。いつもだいたい、よろずやプラス、まあ、ヘドロさんとおたえさんで、まあ、結構いけてたんですけども、今回のに関しては、ちょっときついっすね。っていうのも、まあ、追撃のね、まあ、キャラクターが一回しか攻撃しない代わりに、追撃はね、繋がる敵に関しては、まあ、追撃もしてくるっていうように仕様になったので、敵がね、こちら側と同じように、まあ、5連撃とか4連撃とかってやってこられると、結構ね、もう1体潰れて2体潰れてみたいな感じで、いやー、どうしよっかなーって感じで、本当だったらね、ちょっと体力80の方を、の、まあ、攻略動画って感じで上げたかったんですが、まだね、ちょっとクリアできずに、ちょっとね、今渋ってるというか、何回も挑戦はしてるんですけど、クリアできそうにないってことなんで、今回はですね、その下の、まあ、吉原のモンスターっていうところの方をやっていきたいなと思います。まあ、こちらですね。いやー、本当にね、どうやってクリアすればいいかなと思ってね、回復2体積み、の方がいいのかなとも思ったんですけども、回復2体積んでいくのはいいんですけども、火力で負けちゃうんですよね。で、一応ね、今はこんな感じで組んでたんですけど、はい、チーズ。いやー、本当にね、一番上の9は本当強すぎて、もうシャレになんない。本当にね、今回のイベントもですね、まあ、ある程度、特定の3キャラに関しては、まあ、ステータスがアップするっていう、まあ、特典付きなんですけども、この本城京四郎と、この花魁の九兵衛、こちらは、ステータス補正が入っている状態ですね。もったいねえだろ。ダラダラすんじゃねえよ。で、回復するでしょ。結構この60の方までは結構クリアできてる方多いんではないでしょうかって思うんですが、結構80になるとね、このいきなりグイッとね、難易度上がってきますね。
いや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 、今回もなんかいけるかなと思ってたんですけども、いや相手の追撃、はい、侮りがたしって感じで。でこんな感じでつなげていきます。で今回のイベントに関しては、まあ、女性キャラがね、まあ、あの敵キャラで多く出るので、まあ、本庄京志郎がね、あの結構役に立ってくるのかなと思っております。うん。で本庄京志郎は、まあ、クリティカル率がこのイベント中はアップしてますね。まあ、イベント中っていうかイベントないですね。で、あとは、この花魁の久兵衛が、防御の 30% アップかなが入った状態になってます。なので、まあ、硬さは増してるんですけども、ただね、一番上の9に行くと 30% アップしてたところでって感じですね、なんか。あまりね、恩恵を感じられないんですよね。ただ京志郎はねいいんじゃないかなと思うんですけど、もう回復も間に合わないし、もうねなんかいろいろと間に合わなくてね、かといって最後まで行ったところであのメンバーが欠けてるとね、あのどうしても追撃で火力が足りなかったりするんで、まあ、最後までなんとかね全員揃った状態で行きたいんですけども、なかなかね、ねえねえおじさんも参加していいかな、はい、でねこの最後のステージなんですけども、そのマダオをね、まあ、最初に倒しとかないと、このマダオからの4連撃っていうのが始まっちゃうんで、まあ、マダオを倒すんですけども、ただねマダオを倒したところで今度ね、この徳森からの4連、徳森から徳森プラス3連かが始まっちゃうんですよね。かといってこの前列2人を一気に倒すなんてことはなかなかきついと思うんですよね。かといってまあ、こいつを倒しても後ろの4連、あ、まあ、3連かがつながるような感じなんで、この前列の2人はねできるだけ潰しておきたいんですけども、何がベストなんだろうな。ただ前回とか、まあ、今までのね、まあ、こういったイベントクエストで、なんだろう、サンタ銀時とか、まあ、サンタ近藤とか、あとはサウナ銀時とかサウナ土方とか、あとはホスト来たホスト神楽とか、まあそこのレベル50とか60まで上がるやつを、まあ限界まで育ててる人は、もしかするとクリアしやすいのかもしれないですね。結構ステータスが上がってないと厳しいですね、今回も。結構前回以上に強いんじゃないかなって感じます、自分は。で、こんな感じで。ホストは女性を喜ばせるのが仕事です。おりゃー！おりゃー！いや、この花魁久兵衛のさ、この追撃面白いよね。この銀時をね、振り回して投げちゃうっていうね、斬新ですよね。よっと宴はおしまいだ、ふいーっとね、もったいねえだろう。はい、てなわけでね、体力60の方は一応こんな感じでまあ回ったりしてるんですけど、とりあえずね、現状は、一応体力60まではクリアしてて、80の方もね、まあ、何回も挑戦はしてるんですが、まあ、なかなか、ちょっとね、
クリア、まあ、最後のステージまでは行ってるんですけども、そこにたどり着くまでに、まあ、4体になっちゃったりとか、まあ、全員生存してても、もう体力ギリギリの状態になって侵入しちゃうとかね、になっちゃってるんで、もうちょっとね、最後に着いた時に、まあ、スキルが全員打てる状態で、なおかつ体力がね、まあ、ある程度マックスの状態でいければ、まあ、ワンチャンあるかなって思うんですけど、それがね、結構きついんですよね。皆さんは、今回の中編、いかがでしょうか？まあ、パーティーとかもね、ちょっといろんな、まあ、感じで組めるとは思うんですけども、で、このね、さっき言ったのが、この一番上に出てるおすすめですね。まあ、防御が 30% アップするとか、クリティカル率 50% アップ、まあ、攻撃が 30% アップってことなんですけども、まあ、なかなかクリアできないって方だったら、もしかしたらね、このホストバージョンのおたえさんを、まあ、コツコツ99個貯めて、そいつを育てて、パーティーに組めば、いけるのかな、なんて思ったりもしたんですが、99個集めんのってね、なかなか大変だなとも思ったりして、まあ、前回の、ホストキタに関しては、一応8時をクリアした時の、まあ、報酬として1体もらったんですけども、まあ、今回もね、この一番最後をクリアできた人には、まあ、称号の、まあ、称号と、あとは、本玉ですね。まあ、500。あとは、銀、まあ、銀賞ということで、嬉しいね、まあ、素材がついてるし、まあ、金、まあ、星3でクリアできたら、まあ、ホストおたえがね、まあ、ついてくるってことなんですけども、いやー、強すぎるんだよね、ほんとに。なんで自分はね、一応このおすすめキャラクターの、まあ、ホストじゃないな、北条、本条京四郎か。と、オイランのキューベを加えてるパーティーにはなってるんですけども、まあ、何かね、おすすめのパーティーとか、こんな感じでクリアできましたよなんて方いましたらね、教えていただいたらね、自分もなんか、なんとなくね、頑張ってみようかなと思うんですけども、いや、もしね、この今まで来てたイベント、で、結構ね、他のイベントとか、まあ、で、よく見るのが、まあ、ホストを来たとか、限界まで育ててる方を、まあ、通常のパーティーに組み込んで使ってる方とか、まあ、あと、サウナ、肘方、銀時。で、サンタコンドも結構使ってる方多いので、まあ、あれですかね、めまい効果がついてるのがやっぱり使えるってことなのかな。なんでね、とりあえずね、最後のステージのレベル80じゃない、体力80の、まあ、最後のステージまではいけるけど、まあ、どうもね、勝てそうな状況にないってことなんで、ちょっとね、パーティーの方の試行錯誤をしながら、なんとかね、まあ、前回同様動画にしていきたいなとは思っておりますので、もう少しね、お待ちください。なんで、それまではね、しばらくは、とりあえずね、今回のイベントの、このオイランキューベをね、ちょっと星上げとこうかなーなんて思ったりもしてるので、まあ、コツコツ集めてね、育ててあげようかなと思っております。まあ、キャラクターでやっぱレベル60とかまで上げられるっていうのは、まあ、ステータスも上がるし、まあ、かなり強みになりますからね。はい。まあ、てなわけでですね。まあ今回は一番上の9ではなかったんですけども、まあ体力60の、吉原のモンスターっていうところをね、クリアしましたという動画でした。はい。それでは皆さん、最後までご視聴ありがとうございました。まだチャンネル登録されてない方いましたら、画面右下の私のアイコンの方をクリックしていただくか、画面左上の方に丸いアイコンの方があると思いますので、そちらの方をクリックしていただけたら大変嬉しいです。また、動画の左下、右下の方に動画の再生リスト、動画の方がありますので、そちらの方もご視聴いただけたら大変嬉しいです。それでは皆さん、またねー。